礼いたしました、失礼いたしました。延長バッチリでございます。さあ延長ガンガンバッチリでございますが、皆様大変お待たせいたしました。いやいいとこで切れずに本当によかった。いいとこで切れてたと思うと冷や汗もんですねこれね。さあ素晴らしい試合でございますが、相手はどこなんでしょうか。さあま、いやお見事だね。ああこれは正弘圭介鉄人ランマお見事ね。エルプー弘明リズキシルシーの軍、さあ皆様上がってきました。さあタクル軍、ロイタクル上がってきました。決勝はこちら正弘圭介、鉄人ランマ VS のロイタクルミレットユーヤン。さあこちらでございます。さあこちらが皆様上がってきました。さあ正弘圭介鉄人ランマ VS ロイタグルミレットユーヤン。さあ少なくてもね、この8人に憧れるプレイヤーはアストルティアに最低1人はいるでしょう。さあここは皆さん、さあランマ放送引き続き最低1人は、いやいやコロシアムで憧れられるのがすごいことだぜ。めちゃめちゃすごいことだ。さあランマ放送から、さあランマ放送で引き続きお願いいたします。正弘軍は上手だったね。いやエルプー軍ももちろんすごかったけど、冒険野郎ここが今、さあ皆さんすごいこの来場の勢いがすごいですね。さあランマ放送はこれは枠取り直しかな。さあランチャン放送が枠取り直しなのか、それとも延長か分かりませんけど、広告入ってましたけどね。さあランマ放送も400人の来場者。作戦会議中、分かりました。まあ作戦会議いいでしょう。ここはここは即席なんで多少認めましょう。いや、OK です。延長済み。ここは即席なんで認めましょう。ね、逆に言うともう、ロイたちはもうすごくもう、ロイたちは逆にちょっと時間が空こうがね、もう伝説の4人組ですから。いや、ここでね、ここでタクルたち勝っちゃうのは劇的すぎるだろう。ここでタクルたち勝っちゃうのはかっこよすぎるだろう。まあ、この現、なあ、このな、正弘たちに止めてもらいたいという気持ちもあるし、ロイたちに勝ってもらいたいという気持ちもあるし、まあどっちが勝ってくれても嬉しいですね。エルプーは敗れましたね。エルプーはまあ正弘たちに敗れたんで、まあ悔いはないでしょう。一緒に組んでいた、一緒に組んでいた正弘やね。さあランマ作戦会議終了から、いつでもどうぞ。さあここはちょっと曲変えさせてください。曲を変えさせていただいてね。さあ皆さんこの曲を聴きながらいきますか。さあ残念ながらこの場にレオードはいませんがね、コロシアもやらなきゃいけない、ランカーに入らなきゃいけないという義務はもちろんありませんね。またいつかレオードがコロシアムに戻ってきてくれたりとか、またいつか、ああ今フィクサーとね距離空いて好きじゃないという人が
思いもよらない組み合わせがこの舞台で戦えることを私も期待をしながらドラクエ放送を続けさせていただきますが、さあ皆さん、所詮ネットの距離かもしれません。ネットの距離だからこそ喧嘩が起き、ネットの距離だからこそ争いが起き、リアルだったら起こり得ない残念なことも目に見えたりしていろいろあるかもしれませんが、逆にネットだからこそお届けできる感動もこういう舞台にはあると私は思っております。そう思うからこそ3年間ドラクエ放送を毎日やって、毎日悩みながらコンテンツを考え、 20% どうこうだ叩かれながらも、トークが詐欺だいろんなこと言われながらも、この舞台を守っているわけでございます。リアルでいろいろ守っているものはたくさんありますが、間違いなく私が今ドラクエ放送で守っているのがこのフィクサーコロシアムの舞台でございます。このフィクサーコロシアムの舞台にグランプリ直後のトップランカーの皆様、そしてこの舞台を大きくするきっかけを作ってくれたタクルやロイたち、ここでまた再集結して今日このように集まってくれて非常に感謝を申し上げます。そこに思いを入れてかけてくれるギャンブラーの皆様、集まってくれるリスナーの皆様がいるからこそ、よりこの舞台に価値が出て、よりこの舞台が大きくなっていくのだと思います。さあ皆様、この一戦、私は正直この一戦ちょっと感動の面持ちでね、拝見させていただいてます。実況はできないでしょう。ただ一言だけ言わせていただきたいのはね、タクルよく帰ってきた。いろいろ言われることもあるだろうタクル、タクル俺は待ってた。さあタクル、さあロイがフィグコロルームに参加してくれた時から俺はこの試合を期待してました。さあもちろんロイに言ったことありません。ロイまたタクルと来てくれな、何があったかは知りません。この4人にね、ネットの関係で、ネットの距離でみんな苦しんだんでしょう。ロイには言いませんでしたけど、俺は放送で一度だけロイフィクコロ来てくんないかなと、フィクコロルーム参加してくんないかなと一度だけ言った言葉をきっとロイは重く捉えてくれて、ルームに参加してくれ、まあ、特にチャットルームでロイと俺が会話をすることはありませんでした。差し入れだって言って食事を送ってもロイはね、いや申し訳ないんでいただけませんと、非常に礼儀正しく律儀で大人なロイでございますけど、いやロイこれしかできないからもらっといてよと、ロイはありがとうございますと、そんなやりとりしかしたことありませんけどね。そんなロイが今日この大きな舞台のために一肌脱いでくれたんでしょう。さあタクル VS のロイ、さあ皆様、それを迎え撃つのはエルプーを倒したマサヒロ、ケスケ、ランマ、鉄人と、さあ文句のないこの一戦、さあ現在69ポイントリードからが、さあロイ・タクル・ミレット・ユーヤン、さあここで勝って再びこのフィクサー・コロシアムの伝説の幕開けを作ってくれるのか、ロイ・タクル・ミレット・ユーヤン、さあそれともこの現役コロシアム勢として、さあエルプーと組んでいた最強エルプー軍団として、さあマサヒロ負けられないか、ドラクエブロガー最強のコロシアム勢として負けられないか、ランマ、さあ個人ランカーとして負けられないか、鉄人、そしてこのバトルグランプリで最も平均して結果を出したプレイヤーケスケ、負けられないかケスケ。さあその意地のぶつかり合いでございますが、さあ55ポイントリード、マサヒロがしっかりポイントを抱えて、さあ残り時間は1分5秒、さあここで、さあお前らこの舞台で負けようが誰も減らないでくれ、ここで負けたからといって誰もドラクエをやめないでくれ、誰もコロシアムをやめないでくれ。さあ19ポイントからの、さあここで逆転、さあタクルミレットロイユーヤン、タクルが最高ポイントを抱えて逆転、さあここでタクル長い長いアストルティアの、さあ闇を払って、さあフィグコロから始まり、フィグコロから悩み、フィグコロで
抱えた。さあそれを全てここで一発逆転できるか。さあ412対388、鉄人落とされてからのタックル。さあ39ポイント。さあ決着はあと15秒だ。さあわずか9ポイントリードだが、さあランマが落とされ、さあここでミレットがケスケを落とし、さあ決まるか。さあ60ポイント。さあユーヤンが落ちても現在タクルロイ、さあしっかりこのコンビでポイントを抱えて、さあ鉄人ケスケ、さあここでタクルロイ完全復活はナイス優勝。さあタクル軍、さああえて言わせてもらおう、タクル軍完全復活は皆様大きな拍手を持って、さあタクルロイミレットユーヤン、やはりこいつらが最強から始まり、今このフィッコロで最強の称号を手にした。さあタクルロイミレットユーヤン、おめでとう、ナイキャッチ5000万ゴールド。いや最高の一戦だったな。素晴らしい。いやもはやコロシアムプレイヤーはタレントと同時にアーティストと呼んでいいな。さあアキュンからナイスキャッチ。さあこちらロイタクルミレットユーヤン、3.74 倍からがナイスキャッチ。さあ560 1万ゴールドからアキュンナイキャッチ。さあタクルの引退を惜しんだ方々全員が感動した試合じゃないでしょうか。あのタクルがキャラデリをしましたとツイッターに上げて、それを惜しんだ方々がみんな感動できた試合じゃないでしょうか。私は感動しました。さあ亮太374万ゴールド。さあこの放送のテンション、放送主としての役割、フィクサーとしてのキャラがなければ、おそらく一リスナーとしてみたら泣けた試合だと思いますね。748万ゴールドからはこちら。さあ領事はナイスキャッチ。私はことあるごとに申してますが、このフィクコロがコンテンツとしてすごく面白くしてくれたのは間違いなくタクル軍です。さあ374万ゴールドからナイキャッチドライブ。しずく1496万ゴールドから、さあしずくナイキャッチ。さあそしてナオキングから748万ゴールド。ナオキングナイスキャッチ。そしてヒロキン。さあロイタクルミレットユーヤン。さあこのギャンブラーたちの期待に応えての 3.74 倍。さあこれだけあれだけ全盛期で無敵の強さを誇り大人気だったタクル軍が 3.74 倍なのは間違いなくエルプーマサヒロネクサスたちの皆さんの評価が絶対的に大きいからです。
さあハスラーからこちらがナイスキャッチ。374万ゴールドからハスラーナイスキャッチ。人が多いから後ろに、じゃあちょっと後ろにちょっと動けないんですよ。さあロイ君少々お待ちくださいね。お、さあこちらからの U から374万ゴールド。こんな時にフレンド申請なんか不定野郎だなと思ったらタックルだって。サンキューナイス。さあ370また呼んでね。おお、さあのんき丸からが374万ゴールドからナイスキャッチ。また実は昔ちょタクル君にね、ちょっとコロシアも教えてもらったことがあって、1時間だけだったんですけどね、いろいろ教えてもらったことがありましてね。まあ弟子なんですね、私タクルの。300、こちらヨシュアナイゲチ。さあ最高ヨシュアは、いやヨシュア感動的だし、お前2700万も買って最高だなお前。さあヨシュア3740万からナイスオーバーリベット、ありがとうナイスキャッチ。さあそしてシズヤから総額ベットはツイッターで発表します。さあ、しずくから、もちろん5000万の元は取れません。さあ、しずや370精神にこうしたんで当たりました。もう渋いなお前。374万ゴールドから変なやつ、もうでかく張るやつって変なやつ多いよな。374万からナイガチ。いや尾崎ありがとう。さあ374万。あれしずやこっ違った、あごめんごめん、嘘俺さっき、ああ俺しずくさんとしずや間違えてるよ。しずくさん、ご返金願えませんか。しずくさんとしずや間違い、いや、倍率、じゃ俺の私間違い、金額、しずくさんすいません。しずくさん、マジですいません。ちょっと、慰謝料払いますんで。ちょっとヨガ、この人いい人だよ。この人いい人か。もう、奇跡のハンマーあげたいわ。すいません、しずくさんとしずやさん間違えました。ま、お前もう このもう本当ちょっともうあれだわ、もうもうあれだ、もうあれだわ、もうすいません、すいませんでした。すいま、ずっしりぞっとはあげらんない。すいません、黄金の花びら5個あげますわ。お金をあれするとちょっと見え方がいいんで、私の一番換金性の高い黄金の花びら5個あげますわ。すいません、失礼しました。しずくさんすいません、本当に助けました。たまにキャラ出りして逃げるやつもいいのに。しかもこのそれを言ってくれるためにこれ待っててくれたっていう、すいません。さあ1400、もうなんていうか感動のあまり矢と空見間違えたわ。さあそれでしずやが1400、初めから分かってたけどすいません、いや、待っててくれてましたもんね、言おうと思って待ってた、ありがとうしずくさん、すいません。
お前ら正直者に大きな拍手を。正直者に大きな大きな大きな拍手を。シズヤ1496万ナイスキャッチからのシュウペイからがもう今日一番の拍手ってマジかよ。シュウペイも勝つなお前。1122万ゴールドから、さあロイ君少々お待ちを、急ぎますんで、おめえも勝つなお前ここ1。さあシュウペイから、シュウペイさん、やっぱり見回りが来てたらタグルさんたちにも負けないですかね。今度は見回り VS タグルたちの一戦が見たいですね。さあジュリアから561、561万ゴールドからの、当たり前のことや、当たり前のこと、当たり前のことじゃなくてな、もうあれだよ、もう俺がミスっちゃいけないよね、俺がミスってはいけないとこだよね。748万ゴールド、740、いやそれがちょっと感慨深かったわ、ミスるぐらい感慨深いわ。748から島子ナイゲチランカちゃん、民度高いよな、うちの放送と、お前らには感謝しとるわ。374、君たちが民度高い放送やってくれてるから、あのこのあのカジノに誰も入ってこないんだよ。外ではみんな好き放題やるけど、誰もこの聖域を汚さないんだよ。ありがたいじゃないか。さあマーサ374万ゴールド、374万ゴールドからマーサがナイスキャッチ。お前らちゃんと分かってると思うけど、別にエルプーとか弱くねえかんな。あのエルプーだってお前トップ 80% で優勝してるわけだけど、 80% を取り続けたからすごいんだからな、あいつらは。あの残り 20% でガンガン勝ってくやつらの今日大会だからな。こいつらだったら五分五分よくて64やっていうやつらしか今日来てねえからな。さあこちらロイからが、あこちらお見事。さあロイ1101000万、さあ皆様こちらロイからの、おいタクルお前たち来いよ。さあ撮影しようぜ、ブログ始めたんだ、ブログ始めたんだ。ここでまあ、4人いるとこでお前受けるぞ、読んでくれ。4人いるとこでな、多分4等分だろうから、取ろう。おい、あの皆さんこの後久々にあのタクル君たちと写真撮りたい人はあのヤクザ王朝に来てください。あの暴言吐いたりとかマナー悪い人以外はみんな誰でも来てくれて OK です。ナイスタクルたち久々におめでとうというね、タクル軍ファンの皆さんは、タクルロイミレットユーヤン軍のファンの皆さんは、いやお前らちょっとタクル緊張した。ユーヤン来て、ユーヤン正宏、ちょ先にぼちぼち緊張した。正宏ありがとう。正宏次は負けんなお前。まああのまあフィギュコロルーム代表がお前タクルたちに、まあロイもフィギュコロルームだけど。さあこちら555万5555、おまけ適当に割ってくれ。さあ正宏おめでとう、ナイスキャッチで、正宏おもろいやつやるといい試合だ、次は勝ちます、ナイス正宏。さあ皆さん準優勝の正宏にも大きな拍手をいただけないでしょうか。皆様ナイスキャッチ。はい、タクル来た、タクルユーヤンからのロイ、まあ、今回ロイ軍だからロイに渡すかな、ロイ。
お前らありがとう。この場の中で作ったらマサヒロ、そうなんだお前ら。マサヒロとエルプーなんだお前ら。マサヒロとエルプーがあの寸劇やんなかったら放送終わってたから。まあ、今日の隠れ MVP はエルプーとマサヒロだな。ロイからの、ロイからの、ミレットも久々、ミレット前魔法使いな、チラッと来てくれたよな。さあこちら、ミレットは寝ちゃったのかな。来た、ナイス。みんなおめでとう、5000万ゴールドからは、さあロイ・ミレット・タグル・ユーヤン、さあ創世紀のフィグゴロの最強伝説の暁の4選手はナイスキャッチ。お前らとりあえずお前ら、とりあえずエウレカ1回外れてもらって、エウレカちょっと1回外れてもらって、エウレカ1回外れてもらって5人で取ろうぜ。タグル、ミレット、ユーヤン、ロイ取ろうぜ、このカジノ前で。これだからコロは面白い。放送見てねえわ。ラグいのか。写真撮ろう。ま、恥ずかしがりやかみたい。恥ずかしがり屋さんか。いいですね。あ、間違えた。なんでこれ向こう向くんだお前。向こう向くなお前。はい、というところで、はい、ありがとう。はい、というところで皆さん、はい、皆さん、ありがとう。はい、皆さん、タグル君たちの写真撮りたい人は外で勝手に言ってください。ほいじゃな、おぉ。写真撮ってって言われたら撮ってあげてね。ミレットツンデレか、渋いな、おい。皆さん、本当に悲しいんですけど、皆さん。おめえ、写真でこういうことあんのかよと思ったんですけど、皆さん。俺目つぶってるわ。いや、まあ、そういうのあるんか。まあ、ここ一の写真で目つぶるとかあるんか。まあまあまあ、まあいいよ。まあいいです。まあしょうがねえな。いやー、まさかこのタグル軍、まさかこのタグル軍でここな、来て、あれな。エルピューさん、おこですか。ちょ、お前ら、エルプーが減らってルーム抜けると思う人、8って言ってください。ここでエルプーが怒って減らってルーム抜けると思う人は、8って言ってもらっていいですか。いや、エルプーはもう強くなった。こんなんじゃ抜けないと思う人は、5って言ってもらっていいですか。
以前のエルプーだったら抜けてたけど、まあ、俺は抜けないと思うな、さすがに。いや、俺は抜けないと思うな。こんな最強軍団のあれ、その抜けないと思うな、俺は。そんな、こいつ、いや、ちょ待て、こいつ渋、こいつ渋、ちょ待て、こいつ渋。え、お前何こう、お前、好感度、上げに、好感度上げにかかる作戦に、好感度上げにかかる作戦にしたんか。俳優モードなんか。こいつ渋。なんで日に日に大人になってんの、こいつ。なんか、お前、その速度違うだろうぐらい、ちょっと早。エルプーのツイッター見てみろ。ちょっとエルプーさんのツイッター見ますか、皆さん。ほんとお前ら、エルプーのツイッター大好きだな、お前らは。そんな、全一魔法使い、エルプー先生の、エルプーさんのツイッター、皆さん、エルプーさんのツイッターが感動的だという、そういう話でよろしかったですか？エルプーさんのツイートなんですけど、エルプーさんのツイート、スラタカシの噂のバグ面白いのをリツイートしてます。じゃあ、ちょっと待ってください。皆さん、皆さん、エルプーさん、スラタカシの前なんですけど、水流してんのに2回芯出るし、ガード一回もせずにチャジタ入るし、何なんだよ。なんか、マサヒロと組みたくなくなった。うざい。お前ら、たった一戦で友情が、たった一試合で長年の友情が、たった一試合で長年の友情が。ここが今僕が夢を見上げる場所、その夢から僕の場所は見えるはずもなく、どうしてもこれだけはあってこと、わがままなだけだった。だけどみんなが優しくしてくれていたから、甘えてしまったよ。生涯守ると決めた約束も、意気地なさを隠す一度前なだけ。だけど今僕が夢を放線上で逃げ惑う姿を見せたくはなくて、これが今僕を立ち止まらせるわけで、心構えまだ弱く中撃の戦士の
ら勝負をしなければいいなんてずっと思っていた。だけどずっとその間に優しかった人たちが離れてしまったよ。僕が夢を見始めなければここでもし僕が夢を見続けていればそれだけど僕が夢を見捨てるのならばそれなのに夢が僕を見捨ててしまいそうで永遠をここに讃え、ここに今。